こんにちは。ものづくりサポートセンターとまきちの宮本です。とまきちは工場総合支援ものづくりソリューション企業とさましんが運営をしています。機械部品加工でお困りになったことはありませんか？そんな時、海外内90社以上のビジネスパートナーさんと強力なネットワークを持っているとまきち .com をぜひ一度ご相談ください。お待ちしています。